はい、皆さんこんにちは。 SGP フォレスター TV でーす。さあ、今回はですね、こちら私の、フォレスター STI スポーツで街乗りインプレッションをお届けしていきたいと思います。以前ですね、試乗動画お届けしましたけれども、あの時は大雨ですね。大雨で本当に天気が悪かったです。で、その際ですね、D 型フォレスタースポーツとなんかそんな変わんないよねって思ってね、あらー、なんか D 型というか後期型のスポーツで良かったんじゃないかなって思ったんですけれども、まあ、今回晴れて納車されまして、この晴れの日に乗ったらですね、いや、これね、違いました。はい。なんかこんなに違うんだっていうぐらい、違いをね、感じることができましたので、そちらね、お届けしていきたいと思います。それではね、エンジンをかけていきましょう。はい。こちら CB18 エンジンで、あ、またね、この、ピーっていうね、音が、こう耳をね、こう貫くような感じでね、私個人的には、ちょっと好きじゃないなっていうところですね。パナソニックはね、こういう音じゃなかったんですけれども、三菱の ETC はこのピーっていうね、音が鳴ってしまうという感じでございます。で、ご覧いただくとね、こちら専用のメーターですね。STI スポーツ専用のメーターが備わっております。非常にかっこいいですね。うん。このね、STI スポーツの専用メーターはですね、満足感むちゃくちゃ高いと。いうね、そんな印象でございます。それではね、走り出していきましょう。ではドライブに入れて、こちらね、電動パーキングブレーキが備わっておりますので、アクセルをちょんと踏んであげるとこのように発進することができます。それではね、まず走り出しての、第一印象ですけれども、まずこちらパワートレインは CB18 エンジンとリニアトロニック CVT が備わっているというところで、これまでのフォレスタースポーツとまあそんな変わりないかなっていう、そんな感じです。まあここはね、うん、変わりないかなっていうところだと思います。で、気になる乗り心地なんですけれどもね、乗り心地はこれね、しっかり走ると分かりました。うん。やはり、この STI スポーツにはね、専用のダンパーが備わっていると。フロントには、アステモ製の可変ダンパーが備わって、リアにはね、STI チューニングダンパーが備わっているといった形になります。で、このように、こういうところ、ね。こういうところね、ドドン、ドドン、ドドンっていうところをね、走ると、もうね、足の動きが本当にしなやかに動いてくれてるっていうのはわかります。このようなね、平らな道だとちょっとわかりづらい。本当微細なね、振動っていうのは、カットしてくれる印象はあるんですけれども、もう明確にわかるのは今みたいなこうギャップですよね。ギャップを乗り越えた時のこのしなやかさっていうのは非常にね、わかりやすいっていうところがあるので、やっぱりこのあたりは、専用のね、ダンパーが備わっている大きなメリットだなというね、そんな印象があります。この STI スポーツ専用のダンパーは、決して硬くないです。硬くない。ほら、こういうところ、こういうところ、こういうところの乗り味が非常に良いですね。うん。やっぱ STI がチューニングしてるっていうと、なんか硬いっていうイメージがね、あるかと思うんですけれども、いや、そんなことなくて、本当に、しなやかさを兼ね備えてるといったね、そんな感じでございます。で、ここ左折しますね。やはりフォレスターは、ね、視界がめちゃくちゃいい。めちゃくちゃいいです。私自身ですね、ほんと約1ヶ月ぶりのフォレスターになるんですけれども、びっくりしますね。やっぱり久しぶりに乗ると、この視界の良さって、ほんと痛感するっていう、そんな印象で、めちゃくちゃ運転しやすいと思います。うん。次は、このフォレスタースポーツ専用のシートの印象ですけれども、シートはですね、これ私想像以上に良くて、ちょっとびっくりしてます。以前、私フォレスタースポーツの時に、ウルトラスウェードのね、シートを使っていましたけれども、まああれはあれでね、全然良かったんですが、ナッパレザーになるとですね、より良い
印象がありますね、これ。まあ、夏は多分、蒸れてしまうっていうところはきっとねあるかと思うんですけれども、いや今現在はねこれすごい良いですよ。で座り心地としては適度なね、硬さもあって、本当ね疲れにくそうなシートだなというね、そんな印象でございます。で革だからちょっと滑りやすいのかなって思ったんですけれども、案外ねホールド性が良くてですね、結構滑らない、うん、普通に乗っている分には全然滑らないっていう、そんな印象なので、これなかなか良いぞというところです。やっぱりね、座ってる印象としてはね上質感感じられるし、そうこれね私思った以上に良くて、ちょっとねびっくりしているなっていう、そんな印象でございます。でブレーキのねフィーリングとしてはですね、これがねやっぱり後期モデルになると非常に良いですね。前期モデル、まあ、C 型から比べるとですね、しっかりとね、しっかりと踏み始めから効いてくれるんだけれども、なんつうかな、本当にね、踏み心地が良いブレーキっていう感じで、うん。このあたりはですね、本当ブレーキの印象は非常に良いです。しっかり踏めばしっかり止まるし、よく効くブレーキなんだけれども、カックンとはならないというね。非常に扱いやすいブレーキになっていると思います。このあたりやっぱり、後期モデルになってね、モデル末期になってくると、うん、熟成されてきてるのかなという、そんな印象がありますよね。で D 型から E 型のね、変更点ってどこかっていうとですね、正直ほぼ変わってないです。変わってないんですけれども、一つだけ変わってる場所があるんですよ。それどこかっていうと、ここです。ライティングスイッチですね。このライティングスイッチがですね、私初め使い方が分かんなかったんですけれども、今回 E 型になるとですね、このオートですね、オートが2つあります。私の C 型フォレスタースポーツだとオートが1つだったんですけれども、E 型からは2つになったと。で、これどうやってね、光るかっていうとですね、まず上のオートにしておくと、日中でもポジションランプがついているっていう形になります。ポジションランプがついているので、もちろんテールライトもついているっていう形だから、デイライトとしての機能ではないっていうところですね。で、例えばトンネルに入ったり暗いところに行くと、前照灯がパッとつくというタイプになります。で、この下のオートっていうのは何かっていうと、これは従来通りです。暗くなると前照灯まで一気にパッとつくタイプになります。あれがおかしいな。ワンタッチ操作になってない。これは設定でなんかできるのかな。多分できると思いますね。なのでこのライティングスイッチが2つのオートを採用したというところですね。まあこれは多分法律の関係がね絡んでるとは思うんですけれども、個人的にはやっぱりね、まあ、多分できないんだろうけども、デイライトとしてね、機能していくとちょっと嬉しいなという、そんな印象もあります。で今回試した中でですね、ライトカットできるのかなと思ったんですよ。要は走行中ね、下のオートから、上のオートに切り替えた時に、ライトカットできるのかなと思ってちょっと試したんですけれども、それはできなかったです。やっぱりライトカットはできない仕様になっているといった形になります。そう、こういうところのね、車の収まり方がめちゃくちゃいいです。今私の車走行距離57キロっていうところなんですけれども、57キロでも、非常に車のね収まり良かったりするので、今後ですよね、今後馴染んできた時がめちゃくちゃ楽しみだなっていう、そんな印象です。うん、これはね結構というかかなり良いというね、そんな印象があるので、うん、これはね今後が非常に楽しみな車だなと思います。でまだねこの車ど新車なので、4000回転以上は回さないで走りたいと思います。1000キロまではね慣らしをやりたいと思うので、落ち着いてゆっくりと走りたいと思います。こういうね路面のほんとねガタガタしてるところに来ると、
このよりね、この STI スポーツの専用ダンパーの良さが、ほんと際立つなっていう、そんな感じですね。で、もちろん、フォレスター X モード、備わりますね。スノーダート、ディープスノーマットが備わるといった形です。まあ、これも多分、あ、そうか。でも、後期型になったから、あれだ。例えば、40キロ以上になって解除されても、このシステム自体はスタンバイの状態になっているので、またシステム、作動領域内に速度が戻ると、自動的に X モードが介入してくれるっていう、そういうタイプになってますね。あ、そうだそうだ。これは非常にメリット高いですね。私もね、冬は雪道走ったりしますから、またこのあたりもですね、冬になったらお届けしていきたいと思います。そう。忘れてた。すっかり忘れてました。うん。そう。これ嬉しい、アップグレードになってると思います。で、さらに嬉しいアップグレードといえば、このね、スマートリアビューミラーの画質の高さですね。いや、これはね、本当に画質が良いです。後期型のスマートリアビューミラーは。うん。ここは本当にね、嬉しいポイントですね。このね、スマートリアビューミラーは、メーカーオプションになるんですけれども、これは絶対つけた方が良いと思います。確か5万5千円だったかな？うん、5万5千円ぐらいの、メーカーオプションなんですけれども、本当ね、これはつけた方が良いと思います。で、このフォレスター STI スポーツはですね、フォレスタースポーツに比べて、まあ、金額的には約30万円上がるという形になります。まあ、その内容としてはね、この専用の内装色ですよね。そして天井が黒になったり、専用のメーターが使われたり、そう。そして、あとはシートもね、専用のものですよね。ナッパレーザーシートのものが使われたり。であとは、外装も専用のものが使われたり。そして STI 専用のね、サスペンションが備わるというところで、この走り実際に体感してみると、この30万アップは、いや、高くない。妥当でもない。むしろ、安いと思います。これは。まあ、前回のね、試乗の際、走りの違いっていうのが、本当にわかんなくて、いや、これだったら、スポーツにサンルーフつけて、本当にフルオプションにして、乗るっていうのも、まあ、一つありだなとは思ったんですけれども、いや、これ実際に、ちょっと長距離乗ってみると、これはね、STI スポーツを積極的に選んでも良いかもしれないです。良いかもしれない。ただし、やっぱり STI スポーツには付けられないオプションがあるというところ、ルーフレール、そして大型のサンルーフ、これは付けられないので、もしそういった装備が欲しいっていう方は、フォレスタースポーツでもね、満足度は非常に高いと思います。まあ、走りに関してはやっぱり、STI スポーツの方が、走りは良い印象です。良い印象。ただし、そこまでフォレスタースポーツがダメかって言ったら、それはそうじゃなくて、フォレスタースポーツでも走りの質は高い。基本的な部分は高いので、満足感は、とてもね、感じられると思います。そう、まあ、どっちを取るかですよね。本当に、走りを取りたいならば、フォレスタースポーツを選んだ方が良いかなというね、印象があるんですけれども、走りプラス、トータル的な、まあ、使い勝手っていうところを選びたいならば、スポーツを選択するっていうのも、ありというか、全然 OK というね、そんな印象でございます。今ね、ライティングスイッチを上のオートにしているので、ちょっと暗いところに入ると前照灯がつくという形になってます。今はポジションがついているっていうところなので、要はこの字が光ってる状態で走ってるといった形になります。まあこの辺はどうなんですかね。ちょっと、どうやって使うのがなんか使いやすいのかっていうのが、いまいち私自身もですね、ちょっと分かってないんですけれども、まあ、このあたりもですね、長期的に使って、まあ、こういう形がいいんだなっていうのがね、分かればお伝えしていきたいなと思います。で、今ね、オートビークルホールド
を使いましたので、ブレーキから足を離しても停止保持しているといった形ですね。で、スバル車の場合はアクセルをちょっと踏むか、もう一度ブレーキを踏み直せば、再発進できます。今ブレーキ踏んで再発進したといった形で、 D 型以降ですね、後期モデルからはですね、信号が青になると教えてくれるっていうね、そういうシステムも採用されてます。これは新世代のアイサイトになったからだと思うんですけれども、そう、新世代アイサイトはそういったね、青信号を教えてくれる機能がついてるというところです。やはりね、車は進化してるんだなっていうのがやっぱ分かりますね。うん、いやでもね、本当このフォレスタ STI スポーツ、いや、むちゃくちゃいい車ですね。いや、正直言って。いや、ここまでね、専用ダンパーがいい仕事をしてくれるとはね、ちょっと思ってなかったっていうのがあります。私、インプレッサーの STI スポーツっていうのは、ちょっと乗ったことがなかったので、要は可変ダンパーですよね。メカ式の可変ダンパーの、その乗り味っていうのを知らないんですよ。なので、このフォレスタースポーツが初めてになるんですけれども、このね、可変ダンパーは結構いいと思う。優秀。ほんと優秀です、これ。これやっぱね、あらゆる車両につけてほしいなとは思うけれども、つけてしまうと特別感がやっぱなくなっちゃうっていうところがあるから、やっぱりその辺はね、差別化を図っているんだなっていうね、そんな印象ですよね。いやー、いいね。で、ちなみに、この後期モデル、フロントフェイスがね、ガラッと変わって、D 型が、発表された当初、なんじゃこりゃという感じでね、いろいろ言われまして、私も、うわー、なんだこれと思った、人間なんですけれども、実際に乗るとですね、これがですね、全く気にならないです。なぜならば、見えないからっていうところですね。後期モデルの、フロントフェイスは、乗っちゃえば全然わかんない。本当に。乗っちゃえばわかんない。乗っちゃえば、前期型も後期型も全くわかんないです。ボンネットの形状も同じなので、本当ね、わかんないので、ちょっとね、この、フロントフェイスが苦手だっていうところで、乗り換えをちょっと迷っている方はですね、まあ、そこは心配しなくて良いかなと思いました。所有してしまえば間違いなく見慣れてしまう。そう。見慣れてしまえばね、全然問題ないと思うので、まあ、そのあたりはね、OK かなと思います。はい、ということで今回はですね、こちらフォレスタ STI スポーツで街乗り試乗をお届けいたしました。またですね、乗り込んで、どんな変化が出てきたっていうところをお届けしていきたいと思います。今現在走行距離50キロ少々っていうところで、このフォレスタ STI スポーツのほんの一部しかね、まだ分かっていないというね、印象もあるので、また随時お届けしていきたいと思いますので、お楽しみにしていただければなと思います。そしてこれから私はワインディング走っていきます。やはり一番楽しみにしていたワインディングでの走りです。このフォレスタ STI スポーツどんな走りをするのかですね、非常に楽しみな部分でありますので、ぜひ次回もご覧いただければなと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。